スタルダム。はい、どうもこんにちは、ナリです、今日はですね、僕の後輩の、パフォーマーのゆうじゅくんに来ていただいて、ちょっと動画を撮っていこうかなと思っております。ゆうじゅくんです。ゆうじです。お邪魔します。ゆうじゅくん何歳ですか？25です。25歳。僕の、そうですね、僕の1個下で、後輩というよりも、僕よりちょっとおしゃれな技をするので、いつもね、刺激をいただいてます。で、たまにこう2人で集まって練習をしてるんですけども、今日は、2人ならではの技を皆さんにお届けできればなと思っております。ということで、早速行ってみたいと思います。レッツゴー！
切れろ。じゃあ、せーの、待って、終わり。せーの。3種類と、そしてユージのソロと、まあ僕いつもパフォーマンスでやってるんですけども、その技を含めてやってみました。どうでしたか？いや、まあ一言で言うとタノでしたね。楽しかったですね。タノでした。新しいな。使うのタノでしたということで、あの2人だと、あのいろんな見せ方ができるので、あのすごくね、あのまたバリエーションが増えて見栄え的にも面白いかなと思います。またちょくちょく、ユージ登場すると思うんで、インスタとかね、やってると思うので、ツイッターもやってますね。ツイッターも。あの概要欄に載せとくので、あのぜひ皆さん、ユージのツイッター、インスタもフォローしていただいて、TikTok もやってますね。TikTok もやってます。そう、もともと TikTok をあの去年の夏ぐらいに撮ろうって言って、結構集まって、多分見てる人は見てると思うんですけど、まあ、そういうのをやっていけたらなと思って、今日久しぶりに集まって、また同じ。パフォーマンスを含めつつ、さらにパフォーマンスをパワーアップさせたやつをやってみました。はい、本当にあれもイケてるフリースタイラーなので、ぜひチェックの方よろしくお願いします。お願いします。ということで、今日はスペシャルゲスト、ユージでした。またね。 OK、 OK です。多分、めっちゃおもろいやん、お前。